皆さんこんにちは。非常識な教室集客コンサルタント高橋孝子です。本日はウェブ集客全盛の時代だからこそ人の心に刺さるチラシを作る5つのコツ、こちらについてお話をしてみたいと思います。まずですね、私はウェブの方で、起業初期の頃はですね、集客することをお勧めするタイプの人です。で、実際に自分自身もですね、ウェブ集客、特にその当時はブログとホームページだったんですけれども、そちらを中心にやっていったし、でもチラシってどうなんだろうって手を出してみたことがありましたけどね、全然反響なかったんですよ。なので、出したお金の効果の割には薄いなっていう感覚があったので、私はパン教室の6年やっている部分においては、全然広告は使わないでほぼ全ての集客をしていたような状態だったので、ウェブ集客の方が楽だなっていう感覚がどうしてもあるのは否めないですね。ただウェブで集客するのが当たり前、SNS で集客するのが当たり前という現在だからこそ、アナログ回帰っていうところも合わせて私はお伝えしたいなというふうに思っていて、例えばアナログっていう部分ではどういうものがあるのかっていうと、それこそ手書きのおはがきを出してみる、ダイレクトメールですね。あとはニュースレターなんかも私は今年から始めたりとかしていますので、そういうこうアナログで、実際にアプローチしていくっていうのも、逆にウェブが全盛になっちゃったので、人の心に逆に目に留まったりとかっていう部分も出てきてるのも事実なんですね。よく時代の流行とかも一時期こう流行ったものがまたリバイバルで時代をめぐってもう一度流行るとかっていうことよくありますよね。60年代の服がまた流行るとか、ファッションの業界も何かまた戻って回帰するっていうこととか多いので、デジタルに寄りすぎちゃってるんで、今多分アナログの方が響くとかっていうところもあるので、合わせて考えたいチラシっていうところになっているんですね。ただ教室とか、そういう女性の企業のそんなに大規模な形でないと、ポスティングとかっていうのは何しろ人件費とかも使いますし、新聞の折り込みにしても折ってもらうとか、あと印刷代っていうのが非常にかかるので、そういう、こう大規模配布のためにチラシを使うというよりは、例えば手渡しで自分が渡せる範囲、生徒さんとか生徒さんのご友人とか、そのレベルで、例えばそうですね、イベントレッスンとか、どうしてもこれには来てほしいなっていう、そういうものの集客のために手渡しで渡せるツールとしてチラシを使う方が有効かなっていうふうに思っているので、どちらのパターンでも大丈夫なようにお話はしていきますけれども、チラシをどういう形で作っていったら効果が出やすいのか、そんなことをポイントに今日はお話をしてみたいと思います。はい、ではですね、まずですね、チラシの概念っていうのはどういうものかっていうところで言うと、1000枚のうち1枚反応があったらいいって言われていて、今反響率がおよそ、業種にもよるんでしょうけど、 0.03% って言われています。3万枚とかで1枚あったらいいとか、1枚あるっていうのは問い合わせが来たりとかですよ。申し込みはまたその先の話なのでまた別っていうことを考えると、インターネット広告いろいろありますね。ヤフーとかグーグルとかフェイスブックとか YouTube とか広告いっぱいあるんですけれども、その広告の方がはるかに効果が高いなっていうのは思っていたりとかするんですね。ただやはり紙媒体を好む人たちとかもいるんですよね。インターネットほとんど見ないとか、年齢層上目の方とかですね、そういう方たちとか、ファミリー層とかも到着するのかな、そういうような時にはチラシとかっていうのは非常に効果的だったりもしますのね。あとさっき私が申し上げましたように、生徒さんとかもすでに関係性ができているところに、忘れられないように見てもらうため、はがきみたいなのもありますよね。ご招待の写真展とかやるとき、私はがきサイズのね、ものを作って、ご招待の内容を渡せるような DM はがきみたいなのを作りますけど、そういう感じでチラシとか作っていくケースとかもあります。ですので、じゃあチラシどうやって作ったらいいのよっていうところなんですけどね、ズバリ言ってしまうとですね、チラシは多分ネットの広告よりも難易度高いと思ってます。理由は紙面が少ないからです。ネットの広告とかネットの文章っていうのはもういくらでも長く書くことができたりするので、読まれる読まれないは別としてですね、空間の制限がある
というこの難易度が高い状態において効果的に来てもらう、ないしは動いてもらうっていうふうに話を持っていくっていうのはやはりなかなかしんどいなっていうところがありますね。ですので、じゃあそこをまあやっていくときに、まあ、チラシだけでも講座が3時間の講座ができてしまうぐらいの内容なんですけど、どこを特に中心に考えたらいいのかっていう紙面を作っていく上でどうするべきかということをまあお話をしたいと思います。まずですね、チラシを作るということを考えたときにどうしても外せない一つ目のポイントですね、これはウェブサイト作るときも一緒なんですけど、誰に何を伝えるのかっていう、ここ絶対に外せないですね。当たり前なんですけどね、なかなかチラシとかを見てるとですね、これ誰に向かって書いてるんだろうとか、何を伝えたいのかわからないチラシがたまに本当にあるんですよ。ですからなんていうのかな、今回のチラシは誰に何を伝えたいのかっていうことをご自身、各ご自身の方がね決めてないとぼんやりしたチラシになってしまうので、そこをやっぱりはっきり決める必要があるんですね。ただこれウェブとは違って難しいのが紙面が限られてるんですよ。だからあんまり長い内容で書いてしまうと当然注目もされないし、具体が細かくなってしまうので何を書いてるかわからないというのがありますね。ですからターゲットと呼ばれるその誰にっていうものは、何を伝えれば興味を持ってもらえるかとか、あとは、どういうことでこう行動してもらえるのかっていうのをしっかり考えないといけない。なので、例えばそうですね、住宅系のね、チラシとか例えばやる場合に、家族を想定してファミリー向けの物件だっていうふうに考えた時に、どんなご家族の方にもぴったりですとか書く方いらっしゃらないと思うけど、それだと全然響かないんですよね。お子さんが行って住環境にこだわる方、小学校が近くにありますみたいな、そういう書き方の方がやっぱり分かるですよね。だから誰に何を訴える今回チラシにしようかなっていうのをまず考えないといけなくて、その際には当然訴求ポイントですね、これを言ったらこの人たち響くかなっていうのは、やっぱポイントは何個か書いた中の1個をまずドーンと書いて、あとメリットメリットメリットっていう形で書いていく、それを最初に設計をする必要があるのがまずポイントその1です。でポイントその2は、それをキャッチコピーに変えるということですね。長々と文章を書いたとしても全然注目もされないので、一目で心に刺さるキャッチコピーに伝えたい内容を変換するっていうのが大事になってきます。キャッチコピーって、ね、結構難しいんですよ。これはもう私もずっと作り続けてますけど、おっていうものをやはり作らないといけなくて、まあ、いろんなキャッチコピーあるんですよ。なんとかのナンバーワンとかいう作り方とか、そのあれであなたは本当に大丈夫ですかとかいう投げかけ系とかね、今しかないとかいう限定性を歌ったものとか、まあ、いろいろあるんですけれども、まあ、いろいろですね、そうですね、呼びかけ系とかもねありますよね。〇〇なあなたにおすすめとか、そういう話とかね、王道です。自分に言われてるとか思うと人は一応見たりするので、呼びかけ系のキャッチは、まあ、非常にね見られたりするものでありますね。あとはキャッチコピーを作るときにはリズムがやっぱり必要なので、五七五っていうほどはいらないんですけれども、こうなってああなってこうなったみたいなポンポンポンって読めるようなキャッチが並んでるといいですよね。例えばそうだな、まあ、さっきのちょっと住宅で話を続き言ってしまいますけど、あふれる光、キラキラする緑、自然に包まれる庭を手に入れるとか、まあ、そんな感じですよね。その状態が目に浮かぶような、まあ、情景を想像させる、その時にはリズムが、言葉のリズムが必要になるので、そのリズムも、若者向けなのかちょっと年配向けなのかでリズムの取り方が変わってくるんですよね。若者とかはやっぱり擬音語とか、擬態語とか、こうドンドンとかガンガンとかキラキラとかドキドキとか、そういう重ね言葉とかもね結構リズムを取るのに使ったりします。年配の方はあんまりそんなにこうリズムがいいっていうか言い切り系の、
音のタイプのものを好まない傾向もあるので、年齢層によってやっぱり使い方とかがね変わってきたりとかします。あとはやはり数字ですね。今日の私のこちらの方のブログも5つのコツっていうふうに言ってます。その先に何のとかって言われると一応数字見てしまうので、7つの魔法とか、あと中途半端な数ですね、99とか、まあそうだな、あとはなぜかよくわからない波数、小数点がつく 15.8% みたいな、なんかそういうちょっと目に留まるような数字とかもですね強調していくっていうのも一つキャッチコピーを作る時のポイントだったりします。もうキャッチコピーの作り方とかっていうのでネットで引いてもドバーッと出てくるぐらいいろんな手法とかがあって、代表的なのが5つから10個ぐらいはあるんですけれども、その中で今回の自分が訴えていくチラシの内容とかだったらどういう内容がいいのかなっていうのを考えながらやっていくっていうのも一つの手ですよね。はい、でそれがまず、キャッチコピーを作っていくっていうのが2つ目ですね。で3つ目は画像ですね。画像の選択ものすごく大事です。画像で、目に留まるようにする、画像で訴えるみたいな、画像で訴えるですかね、3つ目のコツは。なのでその画像が大事な画像、これをこのキャッチコピーを表現するのにぴったりな画像っていうのを選ぶのか、買うのか、撮るのか、自分で撮るのか、そのあたり結構大変なんですけどね。画像もね結構ポイント高いです。ただ画像が多すぎると文字少なくなっちゃうし、文字多すぎると読みにくくなるので、画像と文字のバランスって結構難しいですね。はい、ただアイキャッチって言われる大きな画像ドーンは絶対に必要なので、それはそのキャッチコピーに連動した分かりやすい画像であるっていうことが必要になりますね。でチラシ初心者の方っていうのは本当にいっぱい文字入れようとしちゃうんですよ、情報伝えたいから少ない紙面で。でももうシンプルにもうドーンと大きい画像があって、メインコピーがあって、サブコピーがあってっていうので、まずは見せる、読ませるっていうところですね。興味を持ってもらうということです。で、私もよく使うんですけど、どうしてもその先を読んでもらう、読んでもらうために配るチラシだったら QR コードとか URL を載せといて、その先にちゃんと書いてある、長く書いた、例えばイベントチラシとか、ランディングページって言われるものだったりもするんですけど、そこにダーッと書いてあるのを読ませるっていう、キャッチのためにチラシを作るっていう場合には連動して両方とも内容が合っていくように作っていかないといけないので、そういうやり方とかもあったりします。ですから画像がですね、キャッチコピーと同様にチラシの場合非常に重要で、この2点失敗すると大概ゴミ箱行きっていう感じになります。なので誰に何を伝えたいのか、キャッチコピーと画像、これでも一発で伝わるように選んでいく。だから両面チラシだったとしても片面にそれだけでもいいぐらいなんです。横だろうが縦だろうが、あんまり細かいこと書かない。例えばあとはイベントに引っ張りたいので、日付時間とか大事っていうんだったら、キャッチコピー日付時間場所とかぐらいにして裏に詳細書くとか、表と裏と両方使いながら書いていくときにそういう手法を使うことがあります。そしてよくねやるんですけど、いきなりは画像そのレイアウト作るときに画像配置ボンボンボンっていきなりはやらないです。やっぱりラフ書きますね、下書き、ここにこれ配置してこの文字入れてこういう雰囲気にしてとか、私イラストレーターは上手に使えないので、パワーポイントでだいたいいつもチラシ作ってます。パワーポイントでチラシを作っても入稿って言って自分でチラシ印刷所に入れるんですけど、プリントパックっていうとこが割と安くてですね、そこに入れたりするので、私は簡単なチラシだったらすぐにプリントできるので、自分で作ってパワーポイントで作って印刷所に入れてそれで配ったりとかしています。過去にはそうですね、アトリエリブラっていうそのパン教室のこうリーフレット作ったりとかですね、あとは普通にそういうなんか募集チラシみたいなのを作ったりとか、指示してお願いする時間が省けるので作れる技量がある人は、ワード作れる人はパワーポイントでも簡単に作れるので、テンプレートとかもねあったりしますので、テンプレート差し替えながら作っていくってやり方でもいいかなと思いますけどね。レイアウトがねとても大事です。でレイアウ
ントを整えるときに何点かポイントとかもあったりするんですが、まあ、4つ目ですね。レイアウトを整える。レイアウトはまあどういう感じで整えていったらいいかっていうと、例えば関連するものは画像をちょっと集中的にポンポンポンって置いてみるとか、あとは関連ないものはこう話しながら置いてみるとか、文章がぎっちり詰まらないように余白を持たせながら画像文字画像文字とかっていう少しバランスを取りながら見た目こう圧迫感がなくさらっと読んでいけるようなそういう内容にしていく必要がありますね。あとは初心者によくありがちなんですけど余白を取らないでぎゅうぎゅうに詰めてチラシを書いていくっていうケースがあるので、そこは言いたいことがいっぱいありすぎるからそこを作っていっちゃうっていう人多いんですけれども、余白もちゃんと取っていくっていうことが必要ですね。なんでゆとりがある方が見た目も読みやすいし、高級感が少し出ますよね。ギチギチだとやっぱり安物のスーパーチラシみたいな雰囲気に見えてしまうので、文字と文字とか、画像と文章、ここのスペースとか開けていくっていうレイアウトを取っていく必要があります。あとですね、コントラストつけていく必要がありますね。文字と文字のコントラスト、まあ、フォントサイズとかもありますし、あと色ですね、赤字強調とか赤い青字強調とか、ただ赤とか青とかいっぱいこれまた使いすぎるとですね、すごい安物チラシみたいに見えたりします。あとフォントが持つ印象っていうのがあるので、例えばゴシックって割とカクカクした文字は元気な印象があって、こう流れるような筆みたいになってるような明朝とかっていうフォントがあるんですけど、明朝はちょっと高級感のある年齢上の人向けの文字になってるので、その文字の持ってる印象と、誰にそれを見せるのかっていう年齢層とか、その人たちが読みやすい好みやすいっていうフォントを選んでいく必要がありますね。まあ、大概その強調させたいところはゴシック太字とかも多かったりしますけどね。あとフォントドーン大きめとかそのねレイアウトはねなかなかねいい状態にしていくの難しいんですけど、最終的にはレイアウトを整えるっていうことになります。でレイアウトを整える時にでもとにかく外せないのが、特徴ではなく、まあ、メリットを伝えていくっていうことになりますので、そのメリット重視で全てを組み立てていくっていうことですね。なのでそれが、5つ目の大きなポイントになるんですけどね。レイアウトを整えていく時に、まあ、メリットも合わせて強調しながら整えていくっていうことになります。なのでまあ、メリットじゃどういう場所に主に使っていくかっていうと見出しのところですね、ドーンっていうところとか、あと箇条書きでこんなあなたにおすすめ 1,2,3,4 とかそういう使い方とかもありますし、その一個一個のメリットとかを枠囲いにして目立つようにするとか、レイアウトの中でですねメリットは特に強調される部分になりますので、そこをポイントとしてやっていく必要がありますね。ですのでチラシのそうですね部分においては、私の中ではですねウェブの広告よりも難易度高いと思ってます。だから、少しそのウェブの方が慣れてきたらチラシやったらいいかなっていうふうに思ってますね。先にねポスティングとか自分で配ってみるとかっていうのをやってみてる方もいらっしゃるんですけども、結構難易度高い、反響率が低いです。どういう言葉が反響があってどういう言葉が集客しやすいかウェブで慣れてからの方がいいかなっていうのが私の個人的な見解です。ということで、2つおすすめの本をご紹介したいと思います。まずですねこちら、チラシの教科書ですね。この本割とね初めての人が見てもまあまあ分かりやすいですね。知っておきたいチラシの基本とかね、まあ、こんなのが書いてあって、あそういう風に作っていくんだなっていうのが段階を追って書いてるので、例えばそうですね、チラシに絶対欠かせないあるものとかね、いろいろ書いてあります。
まずは何より核となる価値を見つけよう、今のメリットのところの話ですね。そういうのがもうこう箇条書きにポイント別になってるので分かりやすいっていうのと、あとこれも結構分かりやすかったですね。繁盛店が必ずやっているチラシの最強ルールっていう本ですね。実際のそうですね、チラシの見本みたいなこういうものも載ってたりとか、あとはカラーの話とかもね載ってるんですごく親切ですね。売れる商品の色合いの割合は7対25対5みたいなベースカラーと、まあ、メインカラーとアクセントカラーっていう大体3色で構成していくケースがね多いんですけどね。色のお話、私カラーも扱いますけど色のお話とかも載ってるので、カラーで見れる、フルカラーで見れるのは結構いいなと思ってね見てました。昔流行ったキャッチコピーで感度を高めようとかですね、こんな本も載ってます。ですのでいきなり作るんじゃなくて、やはりこういうのをですね読みながら自分のレイアウトを下書きして作ってみてやるといいかなと思います。ウェブ全盛の時代だからアナログっていうのも非常に効果的だなと思っておりますので、その時期が来たらぜひトライしてみていただけたらなっていうふうに思いますので頑張ってみてください。それでは。